にちは、フロム埼玉です。私たちは50代に突入した夫婦です。埼玉県内、時には県外の美味しいものやお得な情報をご紹介しています。別チャンネルのフロム埼玉アウトドアでは、旅行やアウトドアの遊びなどをご紹介しています。子供たちが遊んでくれなくなったので、夫婦2人で何でもチャレンジで楽しんでいこうと思っています。よろしくお願いします。旦那さん、通称丸尾氏、穏やかで時々モノマネをする面白い人、スポーツとアウトドア工作が得意。私、通称マルコ、このチャンネルを始めてますます丸々と成長中。お料理が好き、食べ歩きも好き。2人のくだらないおしゃべりにもお付き合いいただけたら嬉しいです。今日はいつもと違う感じのスタートとなりました。お友達ご夫婦と素敵な古民家でランチをします。その後、近くの見晴らしのいいカフェでティータイム。歩いてすぐのところに牧場もあって、とっても素敵でしたので、いつもとは違う感じの動画になりますが、ご紹介したいと思います。今お邪魔しているのは、滑川町にある海賊船山中さんです。自然に囲まれた古民家の飲みどころ、食べどころ、店内は広く、素敵な骨董品に囲まれ、タイムスリップした感じ。夜の明かりが灯された店内でお酒を美味しく飲むのもいいですが、綺麗に手入れされた庭や裏庭を見ながらのランチもとっても素敵です。メニューも豊富ですよ。少し来なかった間に模様替えがされていて、入り口と出口が分かれていて、庭を歩いて帰れるようになっていました。入院されていたご主人が復帰されたので、大人気のお刺身料理も復活していました。嬉しいね。何度来ても店内をくるくる見回ってしまいます。素敵なんです。メニューをさらっとご紹介。こんな感じ。別に久々の再会っていうわけでもないのですが、やっぱり顔を見ると嬉しくなって、数日間の近況報告に夢中でマイクをつけるのも忘れています。焼肉の定食は自分で焼いて食べるスタイル。後から動画を見ていて分かったのですが、お友達のカルビも丸尾氏の牛タンもマルコはいただいて食べていました。話に夢中でペロですな。アウトドアのチャンネルの方をご覧くださっている方の中にはお気づきの方もいらっしゃるかもしれませんが、あちらのチャンネルで一緒に遊んでくれる細子と細尾のご夫婦です。
私たちがフロム埼玉をやっていることを知っているほんの数人のうちのお友達です。まあ名前は細いから細子なんですけどね。とってもご夫婦仲が良くて尊敬と参考にさせてもらっています。褒めるのはこれぐらいでいいかね、細子。冗談はともかく一緒に遊んでくれる仲間がいるのは幸せなことです。これからも海や山、旅行にキャンプと友情出演して活躍してもらうつもりでいますので、よろしくお願いします。美味しくいただいてごちそうさまです。今回丸尾のつぶやきがなくてごめんなさい。海賊船から1キロ弱のところに牧場とカフェと雑貨屋さんがあります。こちらが雑貨屋さん、雑貨屋さんの奥がカフェ、ヒルトップファームさんです。気持ちがいいので外のテラスでティータイム、ここでコーヒーをいただいて4人で近くの牧場までお散歩。いや、なかなか疲れました。楽しい時間を過ごせました。景色が良くて素敵なカフェです。よかったら行ってみてください。隣の雑貨屋さんも可愛いですよ。次回の動画は、お出かけの帰り道すっかり暗くなって遅くなってしまって夕食難民になりそうな私たちを救ってくれた、夜遅くまで営業している安くて美味しくてありがたいお店をご紹介します。チェーン店と侮るなかれ、ちゃんとトリュフが香っていい感じ。お楽しみにしてください。